今回は N プロジェクトの新しいソト ST310 用のテーブルを紹介します。新しい機能としては足が折りたたみ式になりました。最初からつけてくれればよかったのになという感じです。そしてこちらが以前発売されていた N プロジェクト、アルミの板を L 字型に折り曲げたテーブルです。新しいモデルは R がつきました。 R がついて折り返しもついてます。そしてストーブの穴が少しだけ大きくなってます。横から見るとこんな感じです。新しいモデルはコンパクトなんですが少しだけ重くなってます。 345g、 旧型というか L 字型が 277g。 折りたたみ機構は簡単で本当にもう足がついてるだけ。そしてストーブの穴が少しだけ大きくなっていて、トランギアの低温アルコールストーブが収まります。といってもアルコールストーブの方が下につくので、折りたたんだ状態だとアルコールストーブがもうテーブルに直接ついてる状態。普通にキャンプで行くならこっちで十分だと思います。その代わり自分みたいにバックパックで持って行こうとするとこの L 字型が結構邪魔です。重さも軽くて使いやすいと思います。欠点がっていうか ST310 がないと当然テーブルとしては使えないです。どうせならこっちにも足をつけてくれたらなっていう感じです。底面から足の先端までだいたい8センチで、家にあったもうこれは廃盤なんですが A&F のチタン製のカップ、ちょうどこれが8センチでした。そしてこれ重さも軽くて 45g、 こうすれば普通のテーブルとして使えます。トランギアと全く同じサイズなので入ります。スポット完全に一体化することができました。こんな感じで8センチぐらいのカップなどを持っていけば ST310 がなくてもテーブルとして使うことができます。実験でエヴァニューのチタンアルコールストーブ、お、いける、ぴったりではないけど使えないことはない感じです。正確にこのカップを測ってみるとちょうど8センチ、直径が7センチです。そしてメインの ST310 を収めてみると一体感があって、なかなかこのテーブルはいい感じです。で、このヘリがついたので横置きはできるのかな。横置きだとこのヘリが干渉してしまう。普通に反対置きだと、反対置きもいけます。アルミ製で熱いものを置いても平気ですし、なかなか使いやすいテーブルです。今回 N プロジェクトの新しい足が折りたたみになった ST310 用のテーブルを紹介しました。